こんにちは、こんばんは、ゆず猫と申します。よろしくお願いします。ですね、まずねこちらなんですけれども、ちょっと何日か前にね購入していたんですけれども、素敵にハンドメイドの、4月号の方が、こうすれば映るかな、はい、光っちゃってますね、すいません、難しいね、はい、素敵にハンドメイドの4月号が販売されてましたので、こちらの方を購入してきました。結構ね縫い物の方が多いような気はしたんですけれども、この中にもね編み物とかも載っていたので、この中のちょっとね編んでみたいものがありましたので、ちょっとね参考にしてみようかなと。今日はねこちらの方は、こちらのね素敵にハンドメイドの方は購入してきましたというものになるんですけれども、香り物マーガレット、こういう感じのものをね、まだ早いんですけれども、ちょっとね冷房対策みたいな感じでね編めたら、まあ、いいなと思って、サイズはね全然私には小さいので、大きく作らないと太い糸とかなんかで編まないといけないと思うんですけども、これはねこちらの方は今のやつを編みたいのと、ちょっと他にもね作りたいのがあったので購入してきました。素敵な作品がねたくさん載ってたので、いろいろできたらいいなと思ってます。で今回なんですけれども、先輩編み物 YouTuber の、おこにファイブさんという方の、かわいい作品を見つけたので、こちらをいちごのエコたわしっていうのすごいかわいい作品があったので、そちらの方を、作っていきたいと思います。でリンクを貼って、はい、こちらの方はリンクを貼っておきますので、私はねいつものごとく説明の方はできないので、おこにファイブさんがとても丁寧に作り方を、はい、教えてらっしゃいますので、私はそちらを参考に編ませていただきます。そう、なんかね赤いのとピンクのが乗っていて、それがすごく可愛かったんですよね。エコたわしっていつもなんかシンプルなのしか編んだことがなくって、もうちょっと前、この辺ですか、はい、そうシンプルなのしか編んだことなくって、なんかあ可愛いと思って、ね、人にプレゼントしてもすごい喜ばれると思う。合ってるかな、私のはちょっとどっか違ってるの、間違ってるかもしれないから、編んでみたという動画になっちゃいますけれども、そうすごい可愛かった。あ、間違えた、もう早速間違えちゃった、ごめんなさい。最初に糸少し残しとくんだった、すいません、あまたやってしまった。
皆さんは失敗しないように、はい、私はいつも失敗から始まっちゃう。決して狙ってやってるわけじゃないんですけどね。どうしてかいつもこうなっちゃう。でもなんかいろんな方の作品をこういつもね見させてもらって、でちょこっとずつね、たまにこう作ったりとかもしているんですけれども、編み物はね、見ていただいてる方のご存知だと思うんですけど、得意ではないので、それでもね、少しずつ自分のね自分の感想としてなんですけれども、少しずつは進歩してきてるのかなと自分なりには思っているんですけれども、きっとねたくさん埋める方からしたらまだまだよって、もちろん当たり前のことなんですけど、まだまだなのは十分分かってるんですけれども、でもね少しずつできなかったことができるようになってきてるつもりでいるので、とっても楽しく編み物をさせていただけるようになりました。あともうちょっと、よいしょ、一つ。合ってるかな？これですね。よいしょ。こうして、すいません、一旦止まっちゃった。このくらい残して、あ、ちなみにこの緑の方の糸は家になんか残ってた糸なんですけれども、前に自分で娘のベッドカバー編んだりとかした時の残ってた時の糸とかかもしれないし、エコたわし編んだ時の残りかもしれない、ちょっとはっきりしないんですけど、でこちらの方はこれダイソーさんで売っていた編みぐるみっていう糸ですね。ちょっと巻き直しちゃったんで、紙が普通のね、なんか紙を適当に帯としてこう固定しちゃったんですけど、編みぐるみって名前の糸だったと思いますね。で糸をこう変えるんだったかな。よいしょ。合ってたかな。合ってる。多分合ってる。多分合ってる。間違ってたらおこにさんすいません。糸いっぱい引き出しとこう。あ、これすごい、ちょっとこっちのグリーンの方が太かったけど、
編みやすいですね、この編みぐるみのアクリルの糸。買ってなんかを編もうと思って置いてあったんですよね。でちゃんと編みやすいようにこう巻き直したのに忘れてるという。もうなんかもうかわいい。よいしょ。これここでいいのかな。ここでつなげる、ここにつなげる。そしてこうでこうでこうだった。で2段目に入るでしょ。よいしょ。そうだ、ここを結んどくって言ってた。この辺に入れとこうかな。これなんか使うのがもったいない気もするけど、洗い物とかが楽しくなりそうな。子供ちゃんたちとかもね、いいかもしれないですね。お手伝いするのにね。ね、いちごのたわしでじゃあコップ洗ってとかね、なんか喜んで掃除してくれたらいいですね。うちにはちっちゃい子が、大きい子しかいませんが、もうこうでもないですけどね、大きい人しかいませんが。よいしょ。いちごだからやっぱ赤とかピンクかな。他の色でやったら、でも白いいちごとかもあるんだよね。あと何色が可愛いだろう。薄いピンク。あ、いちごだね。ね、薄いののピンクとか、なんか日本語が変ななっちゃった。ピンクでも濃い薄いとかね。白いいちごもあるよね、でもね。白いイチゴでも、うん、まあ、実際にあるからいいんじゃない。あるけど白いイチゴはちょっと食べたことないけど、ね、なんか桃っぽい味がするって聞いたね。そうなんだ、うん、食べてみたい気もするけど、なんか頭のなんかどこか片隅で甘いのかなって考えちゃったりまして。甘いくらいじゃない、桃っていう。そうですね、編みすぎちゃった。
編みすぎちゃった。みんなやっぱすごいな、喋りながらスラスラ編んでいくのがすごいですね。私にはまだその技術が備わってない。腕もついててないですからね、備わるわけもないんですけれども、なんで抜けたの今。ちなみにすいません、見えるかな、7号のかぎ針で編んでます。今更ですけど、最初にね言わなかったすいません。ちょっとね6号ぐらいかなと思ったんですけど、この緑の糸の方がちょっと太かったので7号で編んでみましたが、どうかしら。ここはこうで、こうでこう。あら、下手っぴだね。よいしょ。こうしてこうしてこうしてこう。こうしか言ってない。これでもこの編みぐるみの糸でいくつぐらい作れるんだろう、このイチゴが。結構できそうですね。このイチゴいっぱい並べても可愛いかも。ね、イチゴフェア始めましたみたいな。今はねちょっと外に出れてないですけれども、普段こう買い物行ったりとかするといちご系のねお菓子とかアイスを買いたいんですけれども、目でねいちご系のアイスが食べたいなって思うんですけど、実際にはなんか寒いって思って手に取ろうとするとやっぱり寒いって思って買わずじまいになっちゃうんですけど、でもねこの時期しか売ってないからそんな高いものじゃないんですよ。普通にカップとかで売ってるようなアイスなんですけれども、目では欲しいんですけど寒くて手に取れないっていうね。お風呂上がりとかにも食べたいって思うんですけど、買ってないから食べれないという日々そんな感じですかね。よいしょ、こうでしょう。こうしてこうしてこう、はい、今2段目ができたから今度3段目。編み物が得意でない私でもできるので、皆さんもきっとできますよという動画になったらいいですね。こういうかわいいたわし、たたたになっちゃった。こういうかわいいたわしを編むのは初めてですね。なんか洗えればいいかなぐらいにいつもなんか四角いのとか丸いのとか編んでただけだったから、
テンションが上がっていいかもしれない。特にあのイチゴが好きなので。あの食べるイチゴがね食いしん坊だから、だからね体が大きいんですけどだいぶ進んできた。あれも食べたいんだよね。また食べ物の話になっちゃったけど、ミニストップのなんかさくらんぼのソフトクリームかなんか今出てますよね。それも食べたいんですけどね、寒いんですよ寒くて買えてない。なんかねミニストップのところ通ると旗がパタパタってなってて、さくらんぼのアイスのね絵が見えるんですけど、食べたいんですけどね寒いんですよなんかあのアイスのこういうパックに入ってるようなやつのこうやって蓋を剥がすようなタイプのものをね、一回でなかなか食べきれなくって、あ間違えた、食べきれないので、あのこういう大きいアイスみたくスプーンでこうやって食べれる分だけ小さい器に移して頑張って1回に食べれて半分かな、頑張らなかったら3分の1ぐらいかなって感じですかね。ゆうちゃんは今日はあれでしょ、映る日じゃないでしょゆずくんもこんにちはしたかったの？こんにちはしたかったそうです今日はお休みねまたゆずの出る機会があったらね、一生懸命近くで返事はしてるんですけどね、ぜひもこうやってなんか自分も出せと言わんばかりに手を伸ばしておりますが、今日は違うのよあなたは。はい、舐めたよ、かわいい、赤いのもういちごって感じ、かわいい、はい、巻きが入りました、巻きが入ったよ。カメラがパシャッと閉まっちゃった。そうなんです。なんかね、30分経つとカメラがね、パシャンって閉じちゃうんですけどね。だから30分以内にしてくださいっていつも言われてるんですけど、おしまいってパシャンってカメラが終わっちゃう。急げ。こんなグリグリしていいのかな。急げ。かわいい。この辺に
くれてないけど、あ、丈夫につきましたね。はい、できました。ちごちゃん、かわいい。合ってるかな、これで。それで、まだ大丈夫です。うん、はい。で、おこにさんのとこで、お花がこうやってついていて、ちょっとお花まで編んでる時間がね、30分でね閉じちゃうので編んでる時間がなかったので、事前にお花だけ編んでおいたので、これをちょっとここにね留め付けたいと思います。ちょっとね留め付けが下手くそかもしれない。よいしょ。ちょっと時間内にできるかしら。せっかくお花も編んだので、お花もつけて完成にしたいな。すごい、なんか手だけ焦っちゃってじゃあ後で取れちゃったらどうしようよいしょ、ちゃんとついたかな。キュッキュッキュッ、よし。しっかりついてる、大丈夫。はい、できました。かわいい。この丸い感じがすごいかわいい。いちごちゃん、とってもかわいいです。色違いも編んでみましたこれはね、これなんだったかな、100円ショップのなんかアクリルなんとかって糸なんですけど、こっちはねメランジで編んでみました。でもね、こっちは6号のかぎ針で編んだんですけど、こっちは7号のねかぎ針で編みましたけど、あ、それだからこっちの編みぐるみの糸はちょっと細いけど、こっち7号で編んだから近いぐらいの大きさに出来上がったかもしれない。美味しそうでしょ？可愛くできた。はい、あーん。そうじゃない。食べれない。はい。今回は、おこにファイブさんの編み図を、組ませていただいて、いちごのエコタワシを作ってみましたという動画になりました。はい、かわいいかわいい。今回もご視聴いただきましてありがとうございました。もしこの動画が良かったよと思われる方は、チャンネル登録、コメント、高評価の方もよろしくお願いいたします。また次の動画でお会いしましょう。ゆず猫でした。バイバーイ。